2024年4月、北海道旭川市で17歳の女子高生村山瑠奈さんが男女複数名から脅迫や暴行を受けた末に橋から転落死させられる陰惨な事件が発生しました。そして当チャンネルでは本事件について主犯の内田理子や共犯者らが逮捕されるまでの過程やその歪み切った人物像について過去動画でご紹介しましたが、今回警察やメディアの調査によってこれまでは不透明な部分が多かった犯行の詳細が判明し、内田がむごたらしい犯行の様子をカメラに収めていたことや、事件の担当刑事と不倫関係にあったことが新たに判明しました。一体この事件はどこまで闇が深いのでしょうか。ということで今回は旭川女子高校生殺害事件について、被害者が死に至るまでの凄惨な過程や犯人と担当刑事の間にあった絶対に許されてはいけない関係についてなど、新たに判明した凶悪の新情報をどこよりも詳しく解説していきたいと思います。では行く。発端。まずは直近に判明した最新情報を交えながら事件の概要を簡単におさらいします。2024年4月18日北海道留萌市在住の女子高生村山瑠奈さんが旭川市在住の内田理子21歳に呼び出された後、車内で脅迫や暴行を受けた末に橋から落ちるよう強要され、村山さんは最終的に橋元の川に落下して溺水による窒息で命を落としてしまいました。村山さんは真面目で穏やかな性格をしていた一方で、内田は傲慢かつ勝ち気な性格をしていた上、両者の年齢は4つも離れていたことから、通常の生活を送る上では両者が接点を持つ可能性は限りなく低いはずだったのですが、村山さんが SNS に投稿したある一枚の画像がこの凄惨な事件の引き金になってしまいました。そして村山さんが投稿した画像をめぐっては、当初世間の間では偶然内田が写り込んだ写真を投稿してしまったのではないか、内田が投稿した画像を無断転載したという2つの説が有力視されていたのですが、その後の調査により内田が SNS に投稿したラーメンを食べている姿が写った画像を村山さんが自身の SNS に無断転載し、これが本事件のきっかけになっていたことが判明しました。その後村山さんは内田に対して謝罪メッセージを送ったものの、内田は村山さんを許さず、どう落とし前つけんの、誰に喧嘩売ってんのなどの言葉で激しく罵倒し、和解金として10万円分の電子マネーを要求しました。そして村山さんはこれに応じようとしたものの、送金手続きがうまくいかず、これがさらに内田を怒らせることになってしまいました。それから内田は村山さんを留萌市の道の駅に呼び出すと、射程と呼ぶ友人ら3名を乗せた車で待ち合わせ場所に向かい、怖がる村山さんを無理やり車内に引き入れると、その後4時間以上にわたり車内で脅迫や暴行を続けました。この時村山さんは途中で立ち寄ったコンビニで店員に助けを求めたのですが、現場を見た内田は店員に対して、この子はおかしくなっているから取り合わなくていいと説明して救助を阻止しており、その後村山さんのこの行動に腹を立てた内田は馬乗りになって村山さんの顔面を激しく殴打したほか、仲間と共に強制わいせつ行為に及び、村山さんから抵抗する気力と体力を奪いました。その後内田らは監視カメラが少なく遺体が見つかる可能性が低いとされている石狩川に架かる神井大橋まで村山さんを連行すると、そこでおよそ人間の所業とは思えない極めて非道な行為に手を染めます。ここで話をより分かりやすくするために一度時系列を前後させ、まずは遺体発見から内田が逮捕されるまでの話を先に解説します。まず橋から転落し亡くなった村山さんの遺体は、犯行から約1ヶ月が経過した5月下旬に現場から約 60km 下流地点で発見されました。そして遺体発見から約2週間後に内田は逮捕されているのですが、内田は警察の取り調べに対し、女子高生を橋に置いてきただけで落ちたかどうかは知らないと供述し容疑を否認していました。ですがその後現場付近から村山さんの壊れたスマートフォンが発見され、警察が内部に保存されたデータを解析すると、そこから全裸になった村山さんが土下座で謝罪する様子や、橋の欄干に座った村山さんに対し内田が落ちろ死ねやなどの暴言を吐いて転落を煽っている動画データが見つかりました。ここから内田は車内の段階ですでに村山さんが助けを呼べないようスマホを強奪していた上、村山さんが橋から転
転落する現場を確認してからその場を立ち去った可能性が高いと考えられています。そして内田のこの行動については元同級生や知人たちから内田は上下関係や優劣に対する執着が人一倍強い上プライドも高く人の上に立たなければ気が済まない性格だった、いじめの常習犯でよくターゲットを脱がせてその様子を撮影していたとの証言が寄せられているほか、内田本人も警察に対して村山さんの言葉遣いや態度に腹が立ったと供述していることから、内田は村山さんの心を折って上下関係を叩き込むために常套手段である全裸撮影を行い彼女を追い詰めた可能性が高いと見られています。また内田が頻繁に利用していたという飲食店関係者は、あの子は子供の頃から体や顔も大きいんです、それをコンプレックスに感じているのか写真写りを非常に気にしていたと語っており、その証言通り内田が SNS に大量に投稿していた写真や動画はほとんどが輪郭を中心に大幅に加工されています。そして村山さんが無断転載したラーメン画像は内田から見て写真写りが悪かったようで、これが内田が村山さんに対し殺意を伴った激しい憎悪を抱いた理由と見られています。さらに内田が10万円もの大金を要求した理由に関しては、知人らからリコは無職なのに毎日のように遊び歩いていたからいつも金欠で、複数の知り合いから数十万単位の借金をしていて返済をめぐって何件かトラブルになっていた、借金返済と遊ぶ金のために SNS の内容に難癖をつけて金銭を要求するといった行動を日常的に繰り返していたという証言が寄せられており、村山さんも金づるの一人としてターゲットにされたと見られています。禁断の関係。極めて自己中心的な動機で尊い命を奪った内田ですが、逮捕から約3週間が経過した7月3日、内田に関するさらに闇深い情報が週刊文春によって報じられました。その内容は、内田が事件を担当していた旭川中央署の警部補 X と不倫関係にあったという衝撃的なもので、この情報は内田自身が5月に行われた取り調べの中で自白したものだそうです。さらに、この件について文春が警察に取材を行ったところ、旭川中央署の署長は否定せず、北海道警本部は具体的な内容については回答を差し控えるとの対応を示したため、世間の間ではこれほど重要なことを明確に否定しないということは事実だろうとの見方が支配的となっています。そして内田と不倫関係にあったとされる X の人物像に関しては顔や名前は公表されていないものの、妻子持ちの男性で素行が悪く道警内部の評判は良くなかった、2024年5月までは刑事一課強行犯係の係長を務めていたという情報が出回っています。また内田と X の馴れ初めについては旭川の飲み屋街にあるバーで出会ったと言われており、その後雑談を経て意気投合した2人は4月下旬頃まで肉体関係を続けていたといいます。その後 X は内田が起こした事件を担当していましたが、内田が関係を自白したことにより実質的な左遷で5月以降に刑務課に異動になったそうです。また内田に関しては知人らから高校生の同級生とのお泊り会で自身の陰部を触るよう要求していた、誰とでもすぐやるから穴もてしていた、体の関係だけで男と繋がっているような子との証言があるほか、高校生時代の内田が棒状の菓子パンを男性器に見立てて卑猥な動きをしている動画が見つかっていることから、かなり性に奔放な性格をしていたことが伺えます。また先ほどご紹介したように内田には上下関係や優劣に対する執着とプライドが人一倍高いという側面もあり、歴代の彼氏も年上が大半を占めていたことから X と関係を持ったことについても刑事一課の係長というステータスに惹かれて自分のアクセサリーにする感覚で関係を持ったのではないかと見る人々も存在しています。以上が現在までに判明している旭川女子高生殺害事件の最新情報で、非常に自己中心的な動機で尊い命を奪った内田に対して世間からは、仮に出所した場合この件を武勇伝にしたり脅しのために使いそう、更生なんてしなくていいから命で償ってほしいなど極刑を望む声が多く上がっています。そして現在内田は殺人や不同意猥褻致死などの罪で起訴されており、裁判の日程に関しては未だ判明していないものの、法廷で語られる内田の言葉や余罪についても関心が集まっています。最後になりますが、 SNS を発端としたトラブルの発生件数は年々増加傾向にあり、中でも本件のような殺人強盗などの凶悪犯罪は驚異的な伸び率を見せています。皆さんもトラブルにつながる恐れのある行為は極力避け、常に見られているという意識を持って SNS を運用するよう注意しましょう。
はい、ということで今回こんな感じなんですけど、この動画を見てどこまでも闇が深いと思った方は高評価、チャンネル登録、ベルマークの通知登録の3点をお願いします。最後まで見てくれてありがとうございました。終わり。はい、賢者ですがマシュマロです。キリンさんはじめまして。はじめまして。いつからかはっきり覚えてないのですが、数年前からキリンさん動画運転関連のチャンネル登録してます。ありがとうございます。先日とある配信者さんとキリンさんが配信中にお電話されてたと思いますが、大変興味興奮しました。今でも夢なんじゃないかと思ってます。そこで質問ですが、あのお電話の時もしかして画面に何か被ってらっしゃいましたか？何がとは言いません。どうしても声がこもって聞こえるのです。気になって夜6時間しか寝れません。教えろください、ということでありがとうございます。これこれさんですね。これこれさんの生配信にね、ちょっと出させてもらったんですよね。はい、まあそれについてはなんていうんですかね、ちょっと若干ちょっとやらかした部分があったんで、まあ真面目に反省してますみたいな感じだったんですけどね。めっちゃ僕も興奮したっていうのもあれですけど、まあその件は別として、これこれさんはですね、まあ一時期僕底辺 YouTuber の時にこれこれさんの生放送を真似して、まあ YouTuber の炎上ネタとかを紹介するみたいな生放送を同じようなほぼ丸パクリかのような生放送も結構して、それのスパチャでね、飯を食いつないでた時期があったんで、動画の広告収益でもう全然食えなかった時期にね、はい、そういうことやってたりしたんで、まあその時とかはもう毎回欠かさずこれこれさんの放送をチェックしてたみたいなのが結構そういう期間あったんでですね、まあめちゃくちゃその光栄だったんですけど、まあちょっとね、会話もまあ一瞬もうほんと1分ぐらいで、ちょっと軽くしただけっていう感じでね、はい、まあだから本当はそのもうちょっと明るい話題というか、もうちょっとね、そういう話題であればもうなんかね、そういう話とかしたりとか、まあなんかちょっとした爪痕もでも残せればいいなと思ったんですけど、まあただただ真面目に喋っただけっていうね、はい、っていうことだったんですが、いやまあ出れたことに関してはすごい感激っていうか、まあまあ感激でしたね。はい、っていうことで、質問なんだっけ、かぶり物してたか。かぶり物なしですね。普通にスマホのスピーカー機能で、はい、やってましたね。もう心臓バクバクでしたね、本当に。はい、ということでした。